心やましく立ち入れたまいぬるを、まして寝覚めがちにおぼし続けらる。徳御子をしまい、参らせたまいて、朝霧を眺めたもう、枯れたる花どもの中に、朝顔のこれ彼に、はいまつわれて、歩かなきかに咲きて、匂いもことに変われるを、おらせたまいて立てまつれたもう、けざやかなりし御恩もてなしに、人歩き心地しはべりて、後ろでも糸度いかがごらおじけ、けんと胸、あ、ここ、後ろでも糸度いかがご老事件と寝たくされど、見しおりの露忘られぬ朝顔の花の盛りは過ぎやしぬらん。見しおりの露忘られぬ朝顔の花の盛りは過ぎやしぬらん。年頃のつもりも哀れとばかりはさりともおぼし知るらんやとなん。かつはなど聞こえたまえり。大人びたる御恩踏みの心映え、おぼつかなからんも、見知らぬようにやとおぼし、人々も御恩すずり取りまかないて、聞こえれば、秋果てて、霧の間がきに結ぼうれ、あるかなきかに映る朝顔、秋果てて、霧の間がきに結ぼうれ、あるかなきかに映る朝顔。似つかわしき御恩よそえにつけても、つゆけくとのみあるわ。何のおかしき節もなきを、いかなるにか、おきがたくごろんずめり。青にびの髪のなよびかなる墨付きは、しもおかしく見埋めり。人の御恩ほど、かきざまなどに繕われつつ、その折は罪なきことも、つぎづくしくまねびなすには、頬歪むこともあめればこそ、さかしらにかき紛らわしつつ、おぼつかなきことも多かりけり。立ち返り今さらに、若々しき御恩踏みかきなども、逃げなきこととおぼせども、なお、かく昔よりもて離れぬ御恩景色ながら、口惜しくて過ぎぬるを思いつつ、え、やむまじくおぼさるれば、さらがえりて、まめやかに聞こえたもう。ね。源氏の君は、心やましくいでたちいでたまいぬるを。心やましく立ちいでたまいぬるを。お心が晴れないまま、すっきりしないまま、姫のところを、出立なさった源氏の君は、まして寝覚めがちにおぼし続けられる。帰ってこられても夜を寝覚めがちに思い続けになっていらっしゃる。いつもよりも早く御子を参らせたまいて、この場合は上げさせなされて、御子を上へこう上げて、使い棒をして、上げさせなされて、で朝霧をぼーっと思いくして眺めていらっしゃる。朝霧の立ち込めた外を取り留めもなく見るともなく見ていらっしゃる。洗剤の花はもうそれぞれ葉も花も枯れ枯れになっているわけです。その枯れたる花どもの中に朝顔のこれ彼に這いまつわれて歩かなきかに咲きて、
朝顔が、はいまつわって、その花ももうこんな秋の末の花ですから、ほとんど目につかないような状態で咲いて、匂いもことに変われるを、この匂いは香りというよりは彩りの感じですね。その彩りもことに格別に変わっているのを、衰えた花の色です。それを人に言いつけておらせなさって、で姫君に届けなさる。ただここでそのこの朝顔は一体どういう植物だろうということです。万葉集なんかにも朝顔出てきますけれども、今のあの朝顔ではないんですね。ムクゲだとか、あるいはキキョウだとか、これも学者によって研究者によって説が違うんですが、大体しかしその夕顔の巻に夕顔が出てきましたけれども、そしてそれはなかなか夕顔の女性をこう連想させるような効果がある場面でしたけれども、あの場合の夕顔、夏季にまつわり白く咲いているその底に白く咲けるは何の花ぞもというふうにして、それが夕顔であるということを言うわけ、奥義に乗せて持ってくるわけですけれども、あの夕顔はもう夕顔の花でしょう。我々は非常に江戸時代の、それも割合に末になって文化文政の頃になって、朝顔の園芸が非常に、江戸を中心に、盛んになるわけですね。そしていろんな品種ができて代理になって、あるいは色の変化も見事になって、それで、朝顔って花が非常にきれいに人々の人気を得るわけですけれども、あんな朝顔がこの頃あるわけはないので、ですからムクゲだろうとか、あるいはキキョウだろうとか、あるいは昼顔の一種だろうとか、いろいろこう推測があるわけですが、要するにこういうことに源氏の物語の中に夕顔だとか朝顔だとか昼顔だとかっていうふうに出てくるのは、朝は朝のパッとこう人目を引くような花、夕べは夕べの少し光線が暗くなった中で印象的に咲いている花、そしてそれを人にこう連想させて、人の印象とその物語の中の主要な人物の印象とこう重ね合わせて、朝顔とか夕顔とか効果的に使っているわけですね。ここの朝顔も、現代の朝顔、近代に入っての朝顔っていうふうに考えると、実はそうではないはずなんですけれども、朝、洗剤の庭の中、あるいは延べなどで、非常に印象的に見える花、そうすると、ひょっとすると本当にムクゲの花のような花かもしれない。朝顔はだいたい千年ぐらい前に、漢方薬の材料として入ってきたわけですね。その頃は、
それほど印象的な花ではなかったということなんです。まあそれはそうですよ、おそらく。しかしここら辺のこう物に絡みついている感じ、これ彼に這いまつわれてあるかなっかに咲きてというふうなところは、なんかひょっとすると朝顔の原種のような、あるいはいち早く入ってきた中国から漢方薬の材料として入ってきた朝顔あるのかもしれないという感じもしますけれども、とにかく今我々の見ているあの見事な大輪の、そしていろんな咲き方のあるあの朝顔のような発達した朝顔でないことは確かですね。そして同時にその夕顔、朝顔、昼顔というふうな、女性の印象的なその季節あるいはその時間、ある季節のある時間帯のこう印象的な感じでこう人の目に入ってくるような、飛び込んでくるようなそういう感じの花の印象、それを使っている言い方、表現の上の一つのやはり花の利用の仕方なんだということは言えるだろうと思います。その朝霧の中に潜在に咲き残っている朝の庭の花なんですね。源氏の目を引きつける、源氏の心を引きつける花なんです。そして当然それは源氏の心の中であの別れてきたばかりの朝顔の姫君の面影と重なっているわけですが、あるかなきかに咲きて、そこに花があるのかないのかというふうな程度に咲いて、そして彩りも格別に変わっているのを、この変わっているのをもう秋深い気配の中で花も小さく衰えて咲いているそういう感じでしょうが、それをおらせなさって姫君へお届けなさる。けざやかなりしおもてなしに、あのあなた様のけざやか、まあ、見事なきっぱりとしたおもてなしに、人わろき心地しはべりて、私は決まりの悪い思いがいたしまして、そんな私の後ろ姿の無様さなど、どんなふうにご覧になったかと思って、妬ましい気がいたします。後ろでも糸度いかがかご覧事件と、いかがかご覧事件と寝たく、なんかこういう時の源氏の気分ってな、よくわかるような感じがしますね。大体あのこの平安朝の恋をする男の歌っていうのは、万葉集にはもう少しその恋をする男の、そして女の心を得た喜びの中の歌というふう
なのは割合にあるんですけれども、平安時代になるとそういう歌が少なくなって、そして女のところから朝帰りしてくる時のなんかこう物悲しいような思いを詠んだ歌が多くなるわけです。万葉集なんかでは恋の反問の過程、反問している段階の歌の中にはなかなかこう思い迫った歌なんかもあるわけですけども、朝陰に我が身はなりぬ、玉限るほのかに見えていにし恋ゆえに、いうふうな歌はまるでその朝のお日様の陰で地面に自分の姿がこう長く痩せ細ったような感じで映っている、まるでそれは自分の魂が焦然と地面に落ちているような感じがする、そんな感じが朝陰に我が身はなりぬという言い方なんだろうと思うんですけど、で玉限るほのかに見えて忌にし恋ゆえに、ほんのちらっと瞬間自分の心に深い印象を宿して、そして去ってしまったあの娘のせいでというふうな歌ですね。しかしこれはまだ恋を獲得する前の、若い男の心に非常に強い印象を残していった乙女のことを歌ってるわけで、そんなに焦然とした気持ちというよりは、むしろなんか若い男の心に焼き付く素晴らしい女性の最初の印象というふうな強烈な印象がありますね。ところがだんだんとこう女のところから朝帰ってくる男のなんか少しこう身も心も痩せ細ってしょげているような感じ、そういうふうな感じがだんだんこう深くなってくるんですけれども、ここのところの源氏の姫君に心を受け入れてもらえなくて、そしてなお帰ってきて思っている気持ち、秋の枯れ枯れの庭を見ながら思っている気持ちなんかも、そういう平安朝の少しわびしい細った男の気持ちに入ってくる思いですね。で、後ろでも糸戸いかがご老人犬と寝たく、自分の虚しく帰ってくる後ろ姿なんか一体どんなふうにお思いになってご覧になっただろうかと、なんとも無念な気持ちがしますと言ってるんです。でも見し折りの露忘られぬ朝顔の花の盛りは過ぎやしぬらん、これもちょっとこれは意地悪い歌ですね。こういう歌見てると源氏物語の表には出てこないけれども、この朝顔の姫君との間には表に語られてないけれども、いろんなこう経過があったんだろうなという想像がせられるわけです。見し折りのというのはあなたとお会いした時のあの時のということですね。見しっていうのはただ単にあなたをちらっと見たとかいうふうな程度
あるいは散歩してちょっとすれ違ったというような、もちろん散歩してすれ違いませんけれども、その頃のは偶然こうちらっと会ったというような程度ではないわけで、こういう恋歌の中で未死というのは、あなたととにかく恋人同士としてお会いしましたあの時のという思い入れですから、その未死折の露忘られぬ朝顔の、それから後ふっつりともう忘れることのできない夢、忘れることのできないあなたの朝顔、あの朝顔の花のようなあなたの朝顔、その花の盛りは過ぎやしぬらん、もう過ぎてしまいましたのかしらん、ちょっとこの歌はね、女の人に贈る歌としてはちょっとむごい歌だし、それからかなりこう僕たちの知らないところでいろいろあるのじゃないかなというふうな連想をさせる歌ですね。こういうのもね、文章で言われてるとなんかまごまごと長く言葉がいってそれほど効果がないんですけれども、こんなふうに歌でパカッと出されてくると、効果大きいですね。とにかくこの姫君のこういうあれから見ても、さっきのやり取りから見ても、二人の間にそのことが成り立ったとは思えませんけれども、しかし源氏はなかなかしつこく今までも折につけ時につけてこうこの姫君に近づいているんですね。それだからまたそう簡単には諦めきれないのだろうと思います。そしてまた姫君の方でもなかなか断り方が見事になっているんだろうと思いますが、こういうのもね、こういうキャリアの積み方もあるんですね、こういうの。もう今頃学んだって遅いですけどね、20か30頃にこんなの読んでおけばまた違った声もできたかもしれないけれど、年頃のつもりも哀れとばかりはさりともおぼし知るらんやとなん。この長い私どもの年頃のつもりにつけても、私のことをしみじみと去りとも思い知るらんやとなん。そうは言うものの、一方では深く心に思い知っていらっしゃるであろうかと、またもう一遍勝つわとこう言ってるわけで、一方ではそう私はお思い申しておりますよ、なんか未練の思いが深いわけですね、などと申し上げなされた。大人びたる御踏みの心映えに、大人びたるっていうのはですね、ことをわきまえた御踏みのお心のありように、おぼつかなからも見知らぬようにやとおぼし、全然返事をなさらないでおぼめかしていらっしゃるのも、ものの道理を
わきまえないことのようだとお思いになって、見知らぬようにや、ものの筋というものをわきまえないように思われるだろうと思って、人々も御すずり取り巻かないって聞こえれば、周りの女房たちも、すずりなんかを準備して、返しの文をお書きになるように申し上げると、飽き果てて霧の間垣に結ぼうれ、あるかなきかに移る朝顔、飽き果てて霧の間垣に結ぼうれ、結ぼうれなんていうのは言葉がこう聞いていますね。飽きが果てて、その庭の霧の間垣に、霧の立ち込めている庭の垣根に、結ぼうれ。結ぼうれっていうのは心がうつうつとして晴れないことですけれども、同時にここではその朝顔の鶴が間垣に絡みついているそのことなんですね。当然その心理的な結ぼうれと、それから草花の鶴が垣にまつわりついているその具体的な状態と両方がかけられているわけ、兼ねて言われているわけですが、その霧の間垣に絡みついて、結ぼうれ、歩かなきかに映る朝顔、心結ぼうれて、歩かなきかの思いで衰えていく朝顔でございます。素直に朝顔の花の盛りは過ぎやしぬらんっていうのを、なんか一層こうしっとりと素直に受けたわけですね。似つかわしき御装いにつけても、つゆけく、あなた様の朝顔をお読みになりました歌のその似つかわしい例えにつけましても、自分がそんなふうに例えられたことをちゃんと肯定して言ってるわけですが、その似つかわしきあなた様の御例えにつけましても、私は涙いっぱいでございます、涙に濡れておりますというふうに言ってるわけですね。梅雨結句はもちろん湿っぽく梅雨がいっぱいでということですが、同時に梅雨は涙ですから、私は涙に暮れております、こういうところはやっぱりあのね、源氏の心がいつまでもこの人を離れないところなんでしょうね。面と向かってこう源氏に迫られるとかなりきっぱりと答える。しかしこうして、手紙の形で歌が送られてくると、しっとりとした答えを返している姫君ですね。こういう女性っていうのはちょっとやっぱり源氏物語の中に出てくる女性の中でも特別の印象がありますよね。とのみあるはとだけ書いてあるのは、何のおかしき節もなきを、これといって何の趣深いところがあるわけではないけれども、いかなるにか
お気がたく五郎詰めり。源氏の君のお心はどういうことなんだろうか。そのお手紙をお気がたくいつまでも手に取って打ち返しご覧になっているようだ。青にびの髪のなよびかなる墨付きわしもおかしく見ゆめり。髪まで物色なんですね。こういうところもこれは他の場面にも当然出てきますけれども、藻に服しているときにこのやる手紙、それは青にびの髪に書く。その青にび色の髪の柔らかな髪は墨付きすら趣深く見えるようだ。それがまた一層ゆかしく感じられるわけですね。で、一体人の恩ほど書き様などに繕われつつ、その折は罪なきことも、月々しく学びなすには頬ゆがむこともあめればこそ、さかしらに書き紛らわしつつおぼつかなきことも多かりけり。ちょっと後半が少し拡散していくんですけれども、その青にび色の髪の柔らかな髪は墨のにじみ具合なども趣深く見えるようだ。こういう時の恩消息というものは、やり取りのお手紙というものは、人のほどその手紙を書く人の身分階級ですね、あるいは書きざまなどに書きをその文字の様子、あるいはこういう紙や水くくりの後の漢字いうふうなものに繕われつつ、そんなものに補われして、そんないろんな条件に補われて、その折は罪なきことも欠点の隠れることも月々しく招きなすには微笑がむこともあめればこそ、似つかわしく招ぶというのは、ね、その事柄を そのまま真似て伝えるのには、微笑がむことっていうのは、話したり語ったりしていくうちに、話の内容が事実と違ってしまうこと、それを微笑がむことと言ってるんです。だから書き様などに補われて、その当座は欠点の隠れることも、似合わしく真似をして話していくうちに、語り伝えていくうちに、話が元の事実と食い違ってしまう、そういうこともさかしらに書き紛らわしつつおぼつかなきことも多かりけり。かしこぶって書き紛らわして、書き紛らわし
かき紛らわしして、そしておぼつかなくなっていくことも多いことだ。ちょっと後半が少しこう拡散していくんですけれども、だから一番無理なく取るのは、書きがたく五郎詰めり、あ、置きがたく五郎詰めり、源氏の君はその手紙をそのまま置いておくことはどうにも残念なように思っなっていらっしゃる。青鈍色のこういう喪に服している時の容姿の柔らかな髪というものは、墨付きも趣深く見えるようだ。ここでこの話は切って、そしてこういう物語を伝えるということはというふうに、この消息のことから切ってしまった方がいいと思うんですね。注釈書なんかの中には、その消息、この源氏と姫君との間の消息のことに絡んでなおこう続けていくように取り方もありますけれども、もうここで切ってしまって、そして人の恩ほど書き様などに繕われつつ、その折は罪なきことも、その話の中の人の階級身分によって書きように補われして、その当座は欠点のない事柄も、似合わしく招び伝えていくうちに、話が元の事実と食い違ってしまうようなこともあるに違いない。また逆しらにかしこぶって書き紛らわしして、かえって事柄が漠然となってしまうことも多いことだというふうに、後の方は物語として伝えることの一般論というふうにして、区別しておいた方が文章としてはっきりすると思います。とにかくこの手紙が、なんか二人の間の物語の表には今まで語られることのなかった、しかし もう少し詳しい口上のありようがここに出ているんだ、この二つの歌の掛け合いの上に出てきているんだ、そう考えていいだろうと思います。でそれを背景にしてみると、源氏のこのまた源氏の悪い癖がこんなにしつこく出ている、露骨に出ていると思われるところも、少し深みが出てくると思いますし、この姫君のそれをずっとこう自分の願わしい恋のあり方として、ある段階で断り続けている、その姫君の性格も、読者にはなんか伝わってくる感じがします。立ち返り今さら若々しき恩踏み書きなども逃げなきこととおぼせども、昔に立ち返って今さらに若々しいお手紙の書きようなども、もう似つかわしくないこととお思いになっていらっしゃるけれども、やっぱり書く昔よりもてはなれぬ恩景色ながら、口惜しくて過ぎぬるを思いつつ、こんなふうに昔から
もてはや離れぬ御景色。つまり、この姫君の源氏に対する応じ方が、すっかり、間を立ってしまうというのでもない。完全に拒絶するというのでもないんですね。源氏が折々こう手紙をやったり、あるいは訪問したりしているわけですけれども、源氏を完全に嫌って、そしてもすべて拒み通しているというのではない。心の中に現状を受け入れている部分もあるわけです。なお書く昔よりもてはなれぬ御景色ながら、すっぱりと隔たっておしまいになるというご様子ではない。もてはなれぬ御景色ながら、しかしそうかといって、全面的に受け入れるというのではまたない。口惜しくて過ぎぬるを思いつつ、残念な状態で打ち過ぎてきたことを思い返し思い返しなすって、えやむまじくおぼさるれば、このままではとどめておけなくお思いになるからして、でさら返りて若返って、まめやかに手紙をおやりになる、あるいは訪問なさることもその中に含まれているのかもしれません。まめやかに聞こえたも、まめというのは恋を遂げるために誠実であること、ひたすらであることが豆なんですね。そしてそういう男が豆男というわけです。だんだんこう時代とともに下落していきますけれども、本来はやはり恋の条件を理想的に遂げようとする男性のことを言ういい言葉なんです。 豆男っていうのは、その豆やかに聞こえたも、さら返りて若返って、自分の心を若返らせて、そして誠実に間柄を保っていらっしゃる。